これから皆様にはサステナブルな世界の実現を目指す富士通ユーバンスの実践、そして DX を支えるテクノロジーをご理解いただける富士通ユーバンスパークオンラインブリーフィングセンターの世界へご案内いたします。富士通ユーバンスパークではコミュニケーションを取りながら進行してまいりますので、声の出せる場所からご参加ください。またカメラをオンにすることでよりインタラクティブな体験をしていただけます。ログイン後は富士通のスタッフがお出迎えいたします。参加者の皆様がお揃いになるまで会話を楽しんだり、映像コンテンツをご覧いただきながらお待ちください。富士通ユーバンスパークはビジョン、実践のご紹介、ディスカッションを通じて DX の実現や社会課題の解決に貢献するデジタル空間です。空間内には目的に応じたルームをご用意しております。皆様、本日はご参加いただきありがとうございます。これから富士通ユーバンスパークについてご案内させていただきます。それではまずは2階の椅子までご移動ください。参加者の皆様はご自身のアイコンを動かしていただくことで富士通ユーバンスパーク内を移動することができます。それでは次のルーム、バーチャルエクスペリエンスへご移動いただきます。皆様、右側の次のルームへをクリックしてください。最初に富士通ユーバンスの目指す世界観についてご覧いただきます。展示された動画は参加者全員がタイムラグのない視聴ができるようになっています。社会課題はもはや経営課題でもある。富士通は考える、そして進む。では続いてもう少し具体的に富士通ユーバンスが実現する世界をご覧いただきます。本日は DX の実践現場をライブ中継でご紹介いたします。富士通ユーバンス川崎タワーのオフィスとつないでいます。本日はボーダレスオフィスの取り組み、別の場所とのライブ中継ではご質問やリアクションができるなど双方向のコミュニケーションが可能です。全部のフロアについて自由に使えるスペースとなっております。それでは続いてサマリールームへご移動いただきます。サマリールームでは参加者の皆様からの感想などを伺い、振り返りを行います。まるで対面しているような参加者同士での会話も可能です。ここまで参加者全員でコンテンツの視聴や会話を行ってきましたが、コンテンツライブラリーでは参加者それぞれがご興味のあるコンテンツをじっくりご覧いただくことができます。ディスカッションルームでは感想の深掘りだけでなく、有識者を交えて課題の抽出や情報整理を実施します。直感的な操作が可能な UI により、その場で情報を可視化し、お客様のビジネスにつながるアイデアの創出を促します。皆様、本日はご参加いただきありがとうございました。いかがでしたか？デジタル空間とは思えないリアルに近いコミュニケーションで新たなイノベーションを生み出し、サステナブルな世界の実現を目指す富士通ユーバンスパークの世界をぜひご体験ください。